時が乾杯の関根です。すごい。時が乾杯代表の関根です。菅沼さんに教えてもらった菅沼さんが作ったですね、ランチェスターの歌、名曲ですので、今、車の中で練習してます。ので、ちょっと、またここでも歌ってみたいと思います。一緒に歌える？うん。はい。パタリパタリ倒れてゆく屏風と中小企業のように。言ってよ。ちょっと、もうせっかく。ごめん、ヒロさんもう一回消して。